皆さんこんにちは。私、久保田圭と申します。令和皇室と日本の未来を守る会の代表も務めておりまして、YouTube を通してこのような活動をさせていただいております。私は YouTube でこの抗議活動の状況を配信しながら多くの方の賛同を得て、今この活動をさせていただいております。大阪以外に東京と愛知県でも街宣活動をさせていただいておりまして、本日その視聴者でもあります方からぜひ難波の皆様に思いを伝えてくれとメッセージをお預かりさせていただいておりますので、代わりにお読みさせていただきたいなと思っております。もしお時間がありましたら少しでも構いませんので耳を傾けていただけるとありがたいなと思います。それでは読ませていただきます。皆様こんにちは。私は愛媛県の村本香奈と申します。このデモに賛同しております。なぜこのデモに賛同しこのメッセージを託したのか、それをお伝えしたいと思います。今コロナ禍で生活が苦しい方、学校生活に制限が出ている方、日本にはたくさんおられると思います。そのような中でも税金を湯水のごとく使い皇室特権を乱用している人たちが残念ながらこの日本にいます。それが秋篠宮家です。本日は秋篠宮家の事実について3つほどご紹介させていただきたいと思います。まず1つ目、秋篠宮邸の建築費です。秋篠宮邸は2000年築ですが取り壊しをし現在リフォームがされています。建築費が皆さんいくらだと思われますか？この金額33億円以上なんです。この33億円という数字、宮内庁のホームページにも掲載されております。一つ例に出せば、兵庫県の世界遺産でもある姫路城、こちらの改修費、皆さんおいくらだと思いますか？この改修費28億円なんですね。先ほど言った秋篠宮邸のリフォーム代33億円、それより安いんですね。なぜか国宝でもある姫路城の改修費より安いご自宅のリフォーム費って何でしょうね。非常に疑問でしかありません。もちろんこの33億円土地代は含まれておりません。当然ね、国有地なので当たり前の話ですけれども、まだ続きがあります。改築に伴い仮住まいを新調しています。その仮住まいの新築費用、なんと約10億円、仮住まいのお住まいで10億円です。これも宮内庁のホームページに掲載されておりますので、そんなわけないだろうと思う方はぜひ宮内庁のホームページを一度ご覧ください。コロナ禍で国民が生活で苦しんでいるのに、秋篠宮家お住まいだけで合計42億円以上の税金が使われております。実は追加で費用も計上されております。ちなみに昨年皇居に移られた近城陛下ご一家のお住まいは1993年築で、国内外からさまざまな要人を招くのでとても広いんですが、改築費は約9億円、先ほどの秋篠宮邸33億円と比べていかがでしょうか。
約3分の1しかかかっていないんです。秋篠宮邸姫路城より近所陛下のお住まいより多くの税金が使われております。秋篠宮家、なぜか天皇家より5倍も多い建築費を使っているんです。続いて2つ目、結婚した小室夫妻についてですが、昨年10月に国民に大反対されても、眞子さんは小室圭さんと結婚されました。しかし、この問題、結婚して終わりではなく、現在も続いております。小室夫妻は現在ニューヨークに住んでおります。マンハッタンのど真ん中で最低月55万円以上の物件に現在住まわれております。圭さんはご存知の通り、1度目のニューヨーク司法試験に落ち、現在法務助手として収入600万円とも言われております。眞子さんは現在無職だと言われております。この600万円考えていくと、先ほどの家賃だけで終わってしまうんですね。東京より物価が高いニューヨークで一体どうやって生活しているんでしょうか。最近この2人の警備費が年間で8億円だと週刊誌に報道されました。この8億円、補正予算として計上されたわけですけれども、外務省の外交機密費と時期や額がぴったり一致しております。この8億円、外務省の外交機密費から出されているのではないかと言われております。この8億円の警備費については、さまざまなジャーナリストや週刊誌で報道指摘されております。今、ウクライナで戦争が起きています。ウクライナに今も60人以上の日本人が取り残されております。経済制裁を受けるロシアでもお金が下ろせず出国できない日本人が大勢います。外務省はこの人たちをなぜ助けないのでしょうか。外交機密費で小室圭さん、眞子さんに8億円もの税金が使われているのに、ロシアで日々心配な生活を送られている日本人には何の援助もされていないんです。私はこの8億円はこの人たちの帰国のために使ってほしいと切に願っています。最後に3つ目、秋篠宮家の長男悠仁さまの問題です。筑波大学附属高校に提携校進学制度を使って進学されました。この進学要件は書類審査と面接のみで、内申点などは全く公表されておりません。悠仁さまが中学生になられる直前に作られた制度です。筑波大学附属高校は国立の学校で名門の進学校でもあることは皆さんもご存知だと思います。当然国立ですから私たちの税金で運営されております。この提携進学制度で入学されているわけですけれども、この進学ずると言っても過言ではありません。ですから我々は国立の学校でありますので、ずると言っていいのではないかと考えております。上皇陛下の弟の常陸宮殿下はとてもご優秀で、実は東京受験を希望されていました。ところがお父様の昭和天皇は国民と競うなとお話になられ、常陸宮殿下はその真意を理解され、
東大受験を諦められ、学習院大学に進学されました。今では主要学の研究で大変ご有名になられました。好きな研究をされたいのであれば、ズルをして国立の学校に入らなくても、国民の席を奪わなくても研究はできるのではないかと考えています。秋篠駅の方針は、この昭和天皇の方針と全く逆なんです。書類審査に出されたはずの北九州市主催の作文コンクールで佳作を受賞した作品がガイドブックやホームページなどの盗作であることが明らかとなりました。いわゆるコピペですね。当然これは盗作に当たりますので、ダメな行為ではないかと思っています。参考文献は必ず記載するようにコンクールの注意事項にも書かれております。にもかかわらず、引用元など全く記載されておりません。今回この盗作が事実であると秋篠宮家は宮内庁を通して認められました。ですが、その引用元などにこれまで全く謝罪もされておりませんし、このコピペで盗作で佳作を取られたことに対しても辞退はされておりません。この事実は日本ではあまり報道されておりませんが、実は海外では日本のプリンスの盗作としてたくさん報道されております。イギリスでは大衆紙ばかりではなく、高級紙や複数のメディアが報道しております。他の王室のあるスペインでも報道され、スペインのバラエティ番組でネタにもされています。他にもフランス、ポルトガル、トルコ、台湾、香港、そして中国にまで取り上げられております。本当に恥ずかしいことです。恥ずべきことです。海外では著作権の意識が日本より非常に高く、若い時から徹底されています。盗作がバレた生徒はちゃんとした学校には行けません。近所陛下やお父様の秋篠宮皇嗣殿下が留学されたオックスフォード大学ももちろんちゃんとした大学に海外留学されることは難しいと考えております。私はこの問題は秋篠宮皇嗣殿下と紀子殿下がご両親として前面に立ち、謝罪と長の事態をされるべきであったと考えています。しかしこのご両親は全く出てこない。間違えたとしたら謝り、しかるべき対応をする大人として親として当たり前の行動ができていないのがこの秋篠宮家です。適切な行動ができないご両親を見て、悠仁さまは果たして健全に育つことができるのでしょうか。とても疑問です。先日、敬宮愛子内親王殿下は成年皇族として初めて会見をなされました。先日起きた東北の地震の被災者の方へお気遣いを見せ、今後眞子さんの結婚やウクライナ情勢など大変難しい質問にも誠実にお答えになられました。ティアラの政策も戦後の女性の成年皇族として初めてコロナ禍で苦しむ国民に寄り添い辞退をされております。一方、眞子さんは2011年秋に天然皇族になりましたが、2800万円以上かけてティアラを制作されました。3月には東日本大震災があり、まだ被災者が多数いた上に
国民に復興増税が課されることが決まり、今もこの増税は続いているのに、マクさんは2800万円以上の税金を使い、ティアラを制作しました。去年11月30日の誕生日会見で、秋篠宮皇嗣殿下は、マクさんの結婚問題の批判にも誠実に答えず、国民に心を寄せるどころか、誹謗中傷に反論の基準を設けるなどと発言をしました。くしくも翌日12月1日、成年を迎えられた敬宮愛子内親王殿下の文書には、成長を見守り、温かい声を寄せていただいている国民の皆様に厚く御礼申し上げますと書かれておりました。政府は秋篠宮皇嗣殿下を皇嗣、すなわち次の天皇と認めていますが、秋篠宮家の問題は疑惑を含めるともっと山のようにあります。果たして次の天皇にふさわしいのはどなたでしょうか。敬宮愛子内親王殿下が次の天皇になることは、皇室典範を改正されれば可能なことです。全く難しいことではありません。過去にも女性天皇は複数おられます。敬宮愛子内親王殿下は皇統上も正当な皇位継承者なのです。女性天皇は結婚もせず子供もいないというのも事実ではありません。即位前にご結婚しお子さんを産んだ方もいました。次の天皇、すなわち女系天皇が問題になるという人も一部にいます。愛子さまや悠仁さまがそれぞれご結婚されてお子様を設けられるか、まだお若いので誰にも分かりません。つまり次の天皇を決めるのは次世代の国民なのです。しかし今、私たち国民は次の天皇を決める必要があります。憲法第1条には、天皇の地位は国民の総意に基づくと書かれております。現在、皇太子の座は低位であります。ですから、国民が次の天皇、次の皇太子を決める必要があると思います。次の天皇が秋篠宮皇嗣殿下になったら、税金を無駄遣いして国民のことを全く考えない人を敬えと言われるのですよ。皆さんどうお感じですか。私には絶対無理です。忙しくて自分の生活に精一杯で、正直皇室の問題のところでない人も大勢いるでしょう。私も難病があって幼児2人を育てる身なので、その気持ちがよくわかるのです。それでもこれだけ国民の税金を無駄遣いし、皇族つながりというだけでズルができる、不正ができる秋篠宮家を許したら、税金を支払うのもバカバカしくなりませんか。一生懸命勉強して仕事をして努力をしていること、そのこともバカバカしくなりませんか。秋篠宮家が天皇家になってしまったら、間違いなく日本はズルが何でも許される国になってしまいます。私は日本を子供たちのためにもそんな国にはしたくありません。頑張った人が正しい評価を受けて、税金は必要としている日本国民に使われる国にしたいです。そのために国会は皇室典範をすぐに改正し、秋篠宮皇嗣殿下におかれましては皇嗣を退位され、敬宮愛子内親王殿下を立太子していただき、次の天皇になっていただきたいと思います。
どうか秋篠宮家の問題を調べ、敬宮愛子大親王殿下の会見を今一度動画などでご覧になり、次の天皇はどなたがふさわしいのか考えてみてください。今インターネットで秋篠宮家の不正を暴く署名をすることが可能です。ひらがなで K チャンネル署名と検索してください。私のように地方在住、病気を持ち、子育て真っ最中で忙しくてもできることはあると信じています。皆さんのできることで構いません。どうか次の天皇は誰がふさわしいのか考えていただき、この署名へのご協力をぜひお願いいたします。